東京株式市場の日経平均株価は昨日の500円以上の下落に続き、今日も取引開始直後から600円以上下落しています。東京株式市場ではアメリカで銀行の破綻が相次ぎ、金融システム全体に波及するという懸念から、銀行や保険など金融株を中心に今日も売りが広がっています。日経平均株価は取引開始直後から値を下げ、一時700円以上下落しました。アメリカの金融当局がすべての預金者を保護する方針を発表したものの、市場では先行きの不透明感からリスク回避の動きが続いています。